イギリス発でマーケティングテクノロジーの新しい会社がたくさん出てきてるなと思うんですけれども、どれもまあ人というか人のクリエイティビティっていうのがすごい基盤にあってテクノロジーが開発されてるなっていう点にすごい特徴を感じます。データの活用って今マーケティングの領域では欠かせないものだと思うんですけれども、ただ単に大容量のデータを解析するだけではなくって、やっぱりそこからどんなインサイトを得られるかっていうところまで配慮している点に各社さん、特にイギリスの企業さんは特徴があるなというふうに思います。そうですね、私も今回いろいろイギリスの大使館の皆さんとお付き合いをさせていただいて、やっぱりイギリス人と日本人って物の見方とか文化とかかなり近しい親和性が高いところがとってもあるなというふうに思うので、なんかそういう互い の親和性みたいなところを見つけ合うとうまいコラボレーションができるんじゃないかなと思います。そうですね、まず興味があったらそのマーケットを熟知するプロフェッショナルの皆さんに、アドバイスをもらっちゃうっていうのが一番早いかなというふうに思います。今回もそのイギリス大使館さんってデジタルマーケティングだけではなくてライフサイエンスとかフィンテックとか、いろんな最先端のセミナーをやっていることを今回私も初めて知ったんですけれども、なんか大使館っていうとちょっと敷居が高い感じもするんですけれども、そういったところも無料で参加をできるというふうに伺いますので、ラフに相談をして気軽にプロフェッショナルの意見を聞いてみるっていうのがまず第一歩かなと思います。私ども最近中小規模の企業さんからマーケティングの相談を受けることが非常に多くありまして、でデジタルとかマーケティングとか海外進出とか、結構その言葉だけに皆さん何か恐縮をしてしまって自分たちなんてとてもっていうことをかなりおっしゃるんですけれども、ただ本当にマーケティングもテクノロジー活用も海外進出もまずはやってみるっていうことが本当に大事だなというふうに思いますので、言葉にあんまり圧倒されずに自分自身のペースで自分たちの魅力を伝えていくような進出があったらいいんじゃないかなと思います。